誓いますって言わなきゃいけない2人は。 ついた花ならば耳底の
ありがとうございました。教会でいうところで皆さんあの知らないで教会でいうところで教会でいうところで、すごくですね、心が浄化されると言いますかね。この作品でですね、見ていただいて、また新しい一面を感じていただけたらと思いますので、ぜひモンスターですね、最後にですね、運動してもらえたらもう失礼します。アーメン。はい、お疲れ様でした。スパイラルオブミストラスト、MV 撮影が、まだ終わってないか、僕の出番は終わりました。イエイ。ありがとうございます。いやこれをあの見てもらってるってことは、見てると思うんですけど、まあ前作をはるかに超えて の、 あの激しいプレイ、そしてあの感動のストーリーが、あったと思うんですけど、それが伝わったと思うんですけど、いかがだったでしょうか。とてもこう刺激的な曲になったと思います。これからもジントモードのスピードをよろしくお願いします。今日はありがとうございました。イエイ。お疲れ様でした。ありがとうございました。今日は、朝3時起きて、ね、やりましたけど、朝起きてきたんですけど、今は今日ですけど、ね、かなり衣装をマッチングしてるんじゃないでしょうか。そんな感じで、楽しんでくださいっていうふうに、はい、お願いします。それではまた、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。ですね、DV 撮影が今終わったところなんですけども、まあ、映像を見ていただいた通りですね、教会で撮ったということで、まあ、僕はなぜね、この和風なやつを選んでこの前に撮ってるかっていうのを誰ですか。あれみたいなやつ、なほな、曲にすごい合った雰囲気のあるミュージックビデオになったんじゃないでしょうか。皆さん、ご意見ご感想の方はこちらの下の PS サンパニー2階までお願いします。ということで、これからこの人形の後ろから奥がいっぱいと揉んでスピーカーをかなと思います。じゃあ、お疲れ様でした。はい、たった今、ミュージックビデオが、全て撮影が終わりました。今回ですね、スパイラルオブミストラス、大学兄弟曲、これまで作ってない感じの、コード進行ないでしょうかね。まあ、今日は教会というか結婚式場らしいんですけども、そこで撮らせてもらったんですけども、こういう雰囲気で撮影するのは僕は初めてで、実際のところやってそうだなと思って初めてで、まあ、いい経験になりました。多分かっこいい PV になると思うんで、皆さんもいっぱい見て、に足を運んでください。宮城ではカズでした。神の場所ですから、そんな場所で僕はさっき床で寝てましたけど。